やっほーみんな、まるちゃんです。さあ、というわけで今日はある場所に来てる。え、ここどこ？なんか後ろにいるのってもしかしてフランキーのキャラじゃない？そう、なんとこの世界、あの音ゲームスプランキーの毛布のある世界。なんとね、最近この世界が人気らしくて来てみたんだけど、ほらほら、みんな、あの見たことのあるキャラがたくさんいるよね。で、今回ここでね、たくさん集められるみたいだから、俺たち二人で一つになってできるだけね、多く見つけていきたいと思います。わ、それは楽しみ。あ、でも俺ちゃん、そういえばあの行方不明の人いるんじゃない？なんか木の人かな、木の人が怖くなった時に行方不明の女の子がいたよね。あの女の子もいるのかな。というわけで今回はその女の子も探していこうか。さあ、というわけで何があるか全く見てないんだけど、全部ね、順番に探していきます。さあ、名前があるらしいから。あ、そういえばそうだったね。あ、これじゃない？あ、最初に怖いの来た。これみんな、ヴェネリアホラーっていうらしいよ。合ってるのかな、名前。うわぁ、怖い。血の涙だ。すごいダラダラなんだけど。うわ、ほんとだ。さすがにちょっとこれは怖い。もっと可愛いの欲しいね。さあ、で、今回ね。あ、これも、これもあるよ。これ学校かな？スプリンキ学校。スプランキ学校かな？お、来た！みんなこれは、サイモンっていうらしい。さあ、みんなコメントでさ、これがちゃんと合ってるか教えて。サイモン。みんなじゃあ名前も次に覚えていこう。サイモン手に入れました。乗ってはないね。お、確かに、全然やる気ないかも。寝てるのかな？寝かけなのかな？ちょっとこの学校で、何匹か探していこう。あ、いたいたいた。あ、これなんかさ、あの、墓場じゃない？え、これあの低い人だ。名前は灰色のホラー。おー、あんまり怖くないね、これね。ちょっと優しい顔だね。ちょ、こっち。あったあった。もう黒いのでしょ。おー、みんな歌うやつだ。さあ、なんていうの？名前は。みんな名前ね、楽しいテレビ。ファン TV って感じかな、英語にすると。さあ、お、かわいい。わ、これ一番かわいいんじゃない？さあ、これ今一番かわいいかもしんないよ。この世界だと歌ってくれないんだ。コンセントつながってないからか。なるほどね。え、じゃあこっちも行ってみよう。これで最後の部屋か。あ、ここだ。あ、半分のやつだ。骸骨のやつね、半分。みんな名前、ラディホラー。本当に元の名前はラディなんだ。さあ、みんな、これもコメントで合ってるか確認してみて。頭にこんなの刺さってたっけ？お、ほんとだ。頭からアンテナ出てる。授業受けてる人いる。さあ、じゃあ次行く、外行ってみようか。さあ、というわけで、場外出てきた。うわ！みんな待って、あの、屋根の上になんか見つけた。そして木にも見つけたね。おし、サンだ。これサンだね。ミスターサンって言うんだ。おいしょ。おー、かわいい。ミスターさんもめちゃくちゃかわいい。かわいい更新したんじゃない？さあ、じゃあ、この、こっから上でしょ。乗れるかな？ちょっと待って、乗れない。おしおし、来た来た。おいしょ。はっ！こっから乗るんじゃないのかな？あ、待って、後ろにもあった。まだ乗れなかった。ちょっと待って。あ、オレンジのやつだ。じゃ、先に変身しよう。これはオレンジのオレン。あ、これコメントでさ、教えてくれたんだよね。ありがとう、教えてくれて。さあ、これはね、知ってた。コメントで教えてくれたから。ちょっとこの、かわいいオレンでさ、上に登ってみようか。さあ、待って。お、来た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 。行くよ。おいしょ。嘘でしょ。おし、じゃあみんなもう一回3で行ってみよう。おいしょ。お、行けた。たまたま。たまたま行けた。おしゃ、出た、何？うわ、あの怖いやつ出た。これはブラックホラーなのかな？じゃあブラックって名前か、元のやつは。みんな元はこれだね。ブラック。うわやった、あの怖いやつになれた。うわ、意外と面白い顔だ。黒くなったアンパンマンみたい。さあ、ダークサイドに落ちたアンパンマン。で、ちょっとこのまま向こうの小屋に行こう。あの小屋怪しい。うわ、あった。あれ紫だから、絶対にあの悪魔っぽいやつじゃない？違う、潜水服みたいなやつだ。あ、ジビンのホラーバージョン。
ジェビンホラーだ。おお、かっこいいじゃん。なんか忍者みたい。この辺はないかな。じゃあ次こっちの小屋、誰の家だこれ。さあ誰かいますか。狭い家ですね。お邪魔します。え、わ、誰かいた。怖いの住んでる。すみません、失礼します。あ、バケツのやつだ。これ音が面白いやつだね。ポカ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 っていうやつだ、音が。名前は汚れ。え、おお、かわいいじゃん。これかわいいね。ちょっと間抜けな感じで。やっぱりどんどん家をお邪魔していこう。誰か住んでると思う。お邪魔します。あれ、誰もいない。あ、これ口笛の人だね。お、頭を打たれる人だ。これチューナーっていうらしいよ。おお、背中トゲトゲしてるんだ。あ、尻尾生えてるじゃん、かわいい。なんか犬っぽい感じなんだね。え、意外だ。このゲームじゃないとわからないね、後ろ姿がね。お、確かにね、元のゲーム背中見えないし。あ、閉まってるじゃん。開いた。え、中入れたけど何もないね。お、絶対になんかあるでしょ。ほら、誰だ、このところに置いたの。あ、これなんていうの、猫っぽいの。スプンニ。本当にそんな可愛い名前なの。みんなスプンニ、スプーンに可愛い。じゃあこれお邪魔します。誰かいるかな。住んでる。失礼します。あ、マリちゃん、みんなこれあれだよね、あの電子音の人。これ何、楽しいボット、ファンボットかな、ファンボットのホラーバージョン。おお、これも可愛い、ウサギっぽい。さあ、でこっちは、あ、何、入らないでくださいって。え、入っちゃった。うわ、なんかあのハッキングしてる、読めない。お、あ、でも落ちてる。あ、これあれだ、これの普通のやつじゃない。あ、このキャラの普通バージョンね。こっちの方が可愛いか。あ、こっちの方が可愛い。ちょっと目の色変わっただけだね。あとは、あ、あそこにも紫、見落としてた。ちょっと変身解いて、これだね。え、待って、みんな、あそこになんか大集合してる。え、最後あそこ突撃してみよう、集めたら。さあ来た来た。これは何のキャラクターだろう。これはね、ダブル、ダブルホラーだって。元はこの眠いってやつかな。さあ、あ、可愛い、あの悪魔のやつだね。お、本当だ、思ったより怖くない。どんどん探していっちゃう。あ、これも噴水、噴水の中。あ、これ怒った、あのパソコンだ。さあ、楽しいテレビホラー、ファンテレビホラーかな。いや、もうなんか光りすぎて、あのハートみたいに見える。みんなハートになってるよ、ハートテレビになってる。じゃあ次はこの黄色い家ね。お邪魔します。あ、ここは入れない。待って、自分が大きすぎるのかも。あ、本当に入れないんだ。じゃあこれ取ろう。うわー、みんなプロを見たいって言ってたやつだ。うわ、本当だ。でもなんか怖い方だよ。あれ、スカイだって。待って、今回ね、普通のスカイがいない、怖いのしかいないんだよね。うわー、一番ひどい今回。目玉飛び出てんの怖い。じゃ、これで多分一周はしたかな。これ最後の家だね。さあ、じゃあお邪魔します。さあ中入っていこう。あ、閉まってるんだここも。あ、でもなんか落ちてる。いい、拾えない。あ、こっちか。あ、怖い、太陽ね。さあ、ミスターサンホラー。さあ、来たよ。あ、なんかみんな音楽変わった。わ、ほんとだ。なんか乗りやすい音楽だ。待て。うわ、あそこに小屋が隠れてた。先にそっち行っちゃおう。さあ、これもしかしてさ、スプランキーの音で流れる音楽なのかな？これは？あ、トゲトゲの一番最初に変身したラディだ。さあ、一番左にいるキャラだね。ラディ、かわいい。これもちょっと悪魔っぽい尻尾なんだ。さあ、このボロボロの家に住むのは誰だったんだろう。おいしょ、上に登らして。あ、この人なんだ。人じゃないか。みんなこれは、ワイナリー。本当かな？あ、かわいい。え、なんか女の子みたい。あ、なんかこの花がかわいいね。お、本当だ、おしゃれしている。お、もう洞窟じゃない？さあ、次じゃあ洞窟行こうか。
待って、これ絶対さ、みんな中以外にさ外にもありそうじゃない？探していっちゃうよ。ほらほら、あった。めちゃくちゃあった。まず1個目、あ、怖いやつね。さっきのウェンダホラー、ウェンダホラー手に入れました。ちょっと血しぶきがついてる。さあ、まずはてっぺんにあるね。てっぺんに黒いのが1個あって、おし、これはみんなブラックだ。なぜかブラック2つあるんだよね。ブラックが空になってるけどどういうことだろう。で、ここね、ちょっと最難関切る。おい、無理じゃない？え、これどうやって取んの？あ、ダメか。やっぱりダメだ。ここはね、普通の方法だといけないかも。じゃあ先に中入っちゃおう。さあ、というわけで中に入ってきたよ。お、洞窟の中に何か秘密あるんじゃない？お、なんかぶら下がっている。これか。お、これ普通の低いやつ。グレーっていう名前なんだ。色のままだね。まあ、かわいい猫みたい。尻尾もちゃんと猫だね。で、こっちは隙間も探していこう。あ、これは、あ、何これ、取れないね。みんな、これね、ただのオブジェクト。あ、これだ。これがあった。あ、これがバッテリーのやつだ。やった、みんな。バッテリーのやつは名前グラノルド。なんとこの世界では電池は切れてる。わ、本当だ、バッテリーなしだ。よし、というわけで、じゃあ出てきた。さあ、こうだ。ダメか、惜しかったね。ここでこう行って、こう、お、行った。みんな斜めからだ。おお、やった。みんな、これ多分空なんじゃない？ほら、やった。あ、なんか、あ、待って、ブローだった、これ。わ、やった、嬉しい、ラッキーだ。いたね、みんな。なんかバグって、この空ってやつがプロになってた。じゃあこれで全部かな。あ、この辺とかは取ってるよね。あ、これ取ってなかった。あ、めっちゃ怖いの出た。クラッカー、ほら、うわ、血みどろだ。たこ焼きみたい。さあ、中を見ると、あ、顔があった。うっすら顔がある。あ、これも取ってなかったね。さあ、あ、来た、霧みたいなやつ。これをね、サイモンホラー。じゃあ元の名前はサイモンか。口が特徴的だよね。ペラペラだけど。どんどん探していっちゃうよ。もうでもほとんど取ったかな。あ、これ取ってなかった。これはジェビンだね、普通の。意外とあるね。意外と全然取れてない。あ、ここにもあった。まだまだあるじゃん。見落としてばっかりだに。あ、これがピンキーだ。ピンキー可愛いよね。ホラーになった時怖いけどね。さあ、メガネ避けたような感じなんだよな。じゃあみんな向こう行ってみるか。最後、うわ、あそこ気になる。あ、行けた。あ、やっぱ走れた。おいし、あそこに行ってやる。これ何か取れそうだけど。あ、これはただのオブジェクトだった。なんかモヤモヤしてる。だってあそこに落ちてない？お、入りそうだね。ここはもしかして全ての毛布が並んでるってこと？あ、そういうことかもね。あ、やっぱりそうだ。おお、かわいい。全てじゃないね、でも。ホラー以外のやつかな？ここに入る方法がわかんないんだよね。これ何かありそうだよね。さあ、みんな入りません。なんと入るところがない。というわけで今回はこれでお別れしよう。あ、仲間だけど。仲間ができちゃった。それじゃあみんな、他のロブロックス実況もたくさん見てね。みんな、見てね。お願いします。じゃあ、待ってなー。おいしょ。そういえば、ブルオ、あの行方不明の人見つからなかった。お、確かに、アップデートを待つしかないね。